どうも、ナオチンです。スターオーシャン2やっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日は個人的にベストな4人が決定しましたのでご紹介します。これがベストだと思います。プリシス、ディアス、クロード、エルネストですね。で、装備がこんな感じです。プリシスは最強装備に攻撃力を 20% アップのファクターを入れてます。で、防具に集う星ですね。を3つ入れて、スターガードのオールフォーワンです。で、アクセサリーにはアトラスリングとバーサークリング。もうこの2つは全員に装備してますね。この2つでも固定でいいと思います。ルナティックが装備できない人はね。で、ディアスですけども、魔剣レバンテインに火事場力を入れてます。で、バリアントメールに混合不快を入れて、HP1 で、耐える感じにしております。もちろん、盾はスターガード。で、アクセサリーにアトラスリングとバーサークリングですね。で、クロードも同じく、魔剣レバンテインに火事場力が入ってますし、バリアントメールで HP1 で耐える感じです。で、エルネストも同じく HP1 のバリアントメールで耐えて、グロリアスソーンに攻撃力プラス 20% を入れてます。こんな感じですね。ただし、強敵と戦うときには HP1 にしなきゃいけないので、毎回マンドレイクを食べなきゃいけない。それはあるんですけども、まあ、強敵っていうかほとんどの雑魚敵、ボス敵は、HP マックスの状態でいっても全然勝てます。裏ボスぐらいですね。HP1 にするっていうのは。はい。まあ、こんな感じで戦ってみましょう。では行きます。戦い方はバーリアを投げる。ただそれだけ。で、あとは味方が、頑張ってくれるので何とでもなります。はい。あ、ちなみに、今のは難易度が真ん中ですね。普通の難易度でやってます。続いて難易度最大ですね。難易度最大になると、ちょっと運が絡みます。うん。ちょっと運が絡んで、アイテムなんかも使わないと勝てないことが多いです。うん。でも、うまくいけば、何もせずに勝つことが全然できますね。OK。アイテムが、ちょっと足りなくなりますけども、OK。いけました。ああ、やられてる。はい、ということで今日はベストメンバーを紹介してみました。個人的にはこれがベストですかね。皆さんのベストはどんな感じでしょう。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。